骨過剰症補給症幹線部電気科オソドカナと申します。幹線が安心して任務につけるように検査や修理の監督業務をしています。担当している艦艇が故障した際に修理の調整をして無事に治って出航を見送る際に、よかった元気でまた帰ってきてねっていう気持ちがちょっと誇らしく思います。職場体験の時に横須賀増収補給所に見学に来て、そこで初めて事務官技官という職種があるのを知りました。その際に民間にはない特殊な装備品に携わることができるっていうことで海上自衛隊に興味を持ち入所を希望しました。陸上自衛隊などが災害派遣っていうふうにしているイメージがすごいあると思うんですけど、海上自衛隊にも実際に災害派遣で出航したりするので、自分の担当する船が今頑張ってるのかなっていうふうに思うことが多くなりました。大学生の職業体験した際に、女性でも働きやすい職場なのかっていうふうに質問があった際に、自衛官の女性の方も多いですし、フレックスタイム制度やワークライフバランスがすごい力を入れていて、自分の職場でも女性の比率が半分ぐらい女性なので、女性としては働きやすくて安心できるところだなって思います。私自身技官なので後輩が入ってくれるととても嬉しいです。